わっさっ、ヤピマルです。はい、ということで今回はですね、シェリーについての動画なんですけども、まあ、シェリーっていうのはね、皆さん多分一番最初に使えるキャラなんですよね。まあ、なんでみんな持ってると思うんですけど、やっぱね、原点に帰ってこいつを使うとめちゃめちゃ強いんですよね。結構初心者の人ってこれめっちゃ使いすぎて後々なんか使わなくなったりとかするかもしれないですけど、本当にね、もうやっぱ一番強いじゃないかっていうぐらい強いんですよね。なんで今回そのね、最強と思えるこのシェリー、まあ、自分めっちゃ好きなんですけどね、それを使ってマルチにやっていきたいと思います。まあ解説もしながらやっていけたらなと思います。それではポチッ。はい、ということでやっていきましょう。まあシェリーっていうのはこれショットガン系の、攻撃をするんですけども、近づいてね、攻撃をすることで全弾当てることができるんですよね。なんでそれが強い、それが一番最大火力が出せる。やべ、ミスった、危ねえ。おー、これ今ちょっと普通にミスりましたね。間合いの取り方というか。まあ改めて。まあプリモにはね、絶対勝たなきゃいけないってぐらい強いんで。これ。待って、本当にきついな、今の。おー、なるほどね。あら、ちょっと一旦無視で。戻ってきたのをやります。で、近距離まで行かなきゃいけないんで、ちょっと一旦これ壊して。プリモが来たら、まあ、ぶちかましましょう。引き寄せて、まあ、索敵させて、おお、うまいな、あいつが。ペニーさんがうまいけど。まあ、こんな感じでね、結構間近で撃つと。今、反動で結構逃げちゃったんですけども、本当だったらやりきれますね、あれ。さあ、いい感じで右が押せてる。まあ、こんな感じで。で、ここも壁壊すことで、ミッドとね、そのサイドがね、結構連携しやすくなるという形で、まあ、近距離がいたらあんま壊さない方がいいですけど。なるほど、これはでもリロードを貯めたい。いやー、でも介入がな、きついな。ちょっと割ときついかもしれない。圧倒できてない、圧倒したいのに。お、それはラッキー、届け。よしよしよし。でいるんで、避けて、避けて、避けての、拾う。ああ、避けた方向。まあまあまあ、OK です、OK です、OK です。これ、わかんないんじゃないもん。1個取れるかな。これは、ナイス。で、このね、ノックバックがめっちゃ強くて、結構その相手はね、封じることができるんで、もう一回やっていきましょう。で、攻めていきましょう。お、日本人の方。で、今なんですけど、さっき1試合目負けたというか、ちょっとうまく立ち回れなかった理由が、まあ、相手のね、真ん中とサイドのなんか、連携がしっかりできてたんで、ちょっと手こずったなっていう感じですね。これ一回祈りましょうか。いないことを意識させて、上まで上がっておいて、相手ウルト溜まりましたね、これ。早めにウルト溜めたいところ。OK, OK, OK. こっちちょっとじわじわっていうことで、上から行くことで結構威圧もかけるんですね。あんまその、近づきたくないんで、ウルト溜まるまでは基本。なんで、この状態の時は、チクチクやって、まあ、結構相手を押していく感じで。これまとめてやれそうっすね。壁も壊せんでね。ただ撃ってくるかな、俺。OK, OK, OK, OK. ナイス。気づいたらあと2個ですね。これはちょっと行きますか。危ね、回復されたわ。危ね危ね危ね。今のもコツなんですけども、あと何発かで必殺技が溜まるっていうのを確認したら、まあ、それに合わせてね、攻撃するのもいいかと思います。でこれも溜まってたんで、焦らずね、処理していくって形で、はい、GG ですね。さあ、3戦目いきましょう。これ800までいきますか。いけるかな ?3 でしょこれ。3、2。確か、そうっすね。これ800、世界一までやっておきます。はい、行きましょう。はい、じゃあ3戦目やっていきましょう。おっと、投げが2体という形で。これはもう壁壊し要因ですかね、自分は。壁壊して、ジェシーが手前に垂れておいて、まあ投げは結局近づかなきゃいけなくなって、っていう感じですかね。
さあさあ、追います、追います。お、やりますね。これは、ああ、なるほどね。上から挟むか、これは。よし、よし、ラッキー。で、こうやってやって、よいしょ、いい。おっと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 。取り行くか。あ、6個取れなかった。ちょっとね、今静かなんですけど、今朝4時半ぐらいなんですよね。危ねえ。何静かっていうか、ちょっと眠い。さあ、これは解説になっているのか。いいね、いいね、いいね。ナイスサレット。あら、超嫌がらせだね。OK。さあ、楽々ですね。わあ、いたんかよ。びっくったよ。危ね。めっちゃびっくりした、今。まあ、あの、調子乗って、眠いからってね、こうやってやってると、ああ、なるんで、気をつけてください、皆様。OK っす。さあ、あと2回ぐらいかな。次で800何 ?1 か。さあ行きましょう。4戦目。なるほど、ちょっと接戦が、接戦っぽいな。割とな、やりよる相手だからな。行くわ。なるほど、やれるか。あー、あと一発。今ちょっとな、リロード取っとけよかった。タズミ危ないぞ。はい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 。これはもうキノコ使いのヘアピマルなんで、OK、こんな感じでね、近距離で。マジ解説じゃないんだけど、普通にもやっていくっていう。近距離で打つとああやってやるんで。で、このね、クマなんですけど、クマもね、自分が処理班なんで。で、これちょっとうまいね。やっぱリロードを使わせられたわ。まあ、ウルト溜まってるんで、そこまで。OK、OK。時間稼ぎができた。で、これね、通話してたら、もう右に行ってって言ってあげるといいですね。左負けてたら。これ、ここ壊しちゃうか。OK。ナイス。あ、クマ出された。まあいいや。うわははラグいし、大丈夫か、タズメ。OK。ラグいぞ、これ。俺拾う。OK。楽10個でなんすけど、あー、これめんどくさい。あ、なんだ、ウルト貯めたかったな。 OK、 もういいか。 GG で、これで800でしょ。あと1回で世界ちゃんで焦っていきましょうか。落ちたな。しゃあ、ラスト。これ昇格戦ですね。おー、なかなか編成が強いぞ、これは。頑張りましょう。まあ今、レオン流行ってるんでね、シェリー結構使えんすけど、タラとかはちょっと微妙いな。でも、いいね、上がれるわ、これ。で、ウルト溜まってないときは、まあ無理せずね、この索敵したり、ウルト溜めて、ウルト溜めたら一気に行く感じで、動いてみてください、ぜひとも。まあ、死なないことが大切ですね。いるっていうのを相手に知らせておくことで、これはちょっとナイス。いいね、いいね、いいね。で、タラがウルト持ってるんで、これはあの、なるべくタラが吸ってきたところを
やりたいんですよね本当は。でルート多分使ってくるでしょ。で下がってあれタラはやった？ナイスじゃん。だな。でもタラが吸うんですよ絶対。でこの時にこうやってカバーをしてあげるんですよね。オッケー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 。もう吸われる前提みたいな感じで動くと結構いいと思います。いやーいいね。タラってね、吸ってからがめっちゃ強いんですけど、吸った後に介入されると結構痛いんですよね。なんであんな感じでタラ対策はやっていったらいいと思います。よし、これで世界一かな。見てみますか。相手も割とねトロ高いんで。イエーイ、世界一です。はい、ということでね、ちょっとごめんなさい、声ちっちゃくて朝の4時半ぐらいで眠いっす。はい、ということで今回こんな感じで終わっていきたいと思います。チャンネル登録と高評価お願いいたします。まあレオンがね流行ってるシェリーね、ぜひとも使ってください。原点に戻ってこの最強シールを使っていきましょう。ということで終わっていきます。バイバイ。